はい、焚き火をしてぜひともしてくださいと、スタッフの方は超おすすめだったので、朝になってしまいましたけれども、今こうやって焚き火をしながら、久々の焚き火ですね。はい、大変いい時間を過ごしております。はい、今朝の景色は雨上がりのこんな感じになりました。これお隣の方のクリアドームがちょっと入っております。